イト2021年5月29日英語の物語体制イベントイラクユルフラテスの岸辺ということで本日2日目でございます。ちゃんと言えたねということで左のような感じの成績で折り返しまして、例によってスクショ取った時間は夜中でございます。1時過ぎてますということで、それでデッキの方が右の感じに来まして、現在はこんな感じでして、全然変わってないじゃんあなた。差し引きますと12の7、微妙やね、微妙なことやったね。微妙、そんなあれだね。まあ、とりあえず行きながら、ね、あなた、最初からなんか脳書きしてデッキやると長いんで、まあ、とりあえず行きましょうかということで、どう？コスト的な関係なことであって、初手はアテネにしました。いろいろ試してみたんですよ。どれぐらいであいつ、メルコを打てたりとかするかなとか言って、初手にあなた、なんとかくん、なんとかくんっていっぱいおるじゃん。10% ぐらい耐えるやついますが、ガマガエルじゃなくて。そこら辺の2人ぐらい耐えれるんかなと思って、自分で初手使ってみて、キヌザヤくんだったかな。2人はなんか耐えとったで、2人おってもメルコ抜けとったもんで、まあいいかなって、計算的にも確かにいけるだろうなということで、性格的にね、やっぱね、メルコ使った方が絶対賢いと思う。メルコがおらんかったらあれだもんね。泣きゲーになる、泣きゲーになるよ。そう。これ泣きゲー、これ泣きゲーってことで、これ泣きゲー、これ泣きゲー、こういう風になるんですよ。でこうやってみんなで取り合いするんですよ。これがあるもんでメルコの方がいいと思う。あと6コスト最低あれで1体だったら一応いけるんですよ、メルコのアテネでいっても。これはねブーストかけたいからこれにしたんですよ。キルコ残してめんどくせえな。あ、そういうことか。取り除くであれがつけるってことか。これはね、苦肉の策でね、リーダーになる回数が多かったんでね、これブーストかけたい、要は火力上げたいからなんかないかなと思ってね。だったらお前イオタウルスなんかコスト60重いな、そんなの入れんでもいいがや、あれな、田島でもいいがやっていうのもありますけど、ありますけど、あれやばいな、あれ非常にやばいやつだね。いいよ、運は俺大丈夫大丈夫。発明しなあかんね、発明しなあかんね、ほんとね、デッキこういろいろ発明しなあかんね。初手あれだな沼ったな、まあ、あれあるんですよ、あるんですよ、結構あるんですよ。多分そろそろ増えてくるんじゃないかなと思った。朝のうちはね、メルコがおったもので、ね、触れるっていうか、たげれるところ、触れるって言いますけど、まあまあね、そこなんだよな。だからだんだんあれだよね、使うのが減ってくるんだろうね。あれやばいパターンだねメルコね、笑っとる場合じゃないよあなた。ウーマンは大丈夫なんですよ、これ真面目にリーダーでおる限りは。で本当にこれ勝ちに行くならね、あのイオタウルスのところを田島にしてコスト16か下げて、その分のコスト16をタタールのところ、あの強力のナモミ様だったか、あれが確か36だから同じ捨てでハマるんですよ。これできればね、すぐポンポン倒れたかったんですよね。でここ当然ね、全属性にしてるのは当たり前なんですけどね、みかん様町、うん、そこなんですよ、それなんですよ。要は、ね、水と風の二属性あれば、いつものパターンじゃないですけど、全体攻撃をね、サポートもらえるから、それ狙いです。それ、ただそのためにしてるんですよ。生身様にするとあれ、自分だけの火力アップ1ターンだから、タタールでね、30% でも全体みんなかけた方がって思って、あのみかんがこっちに欲しいよー。もう神通力が火力が切れてきたな。神通力が切れてきたな。あの人の出来賢いで。じゃああれ思うわ。見とったで思う。ヒルコ入れて耐えるでしょ。で、1ターン耐えであれでしょ。みかん早め出しでしょ。あれ絶対賢いわ。あれ、チューが賢いって思うな。いや、思うわ。思う、今見て思った。ヒルコ見たというか、じーっと追っかけとったんですよ。絶対あれ賢いわ。賢いってか、お前がバカなんだろうとりあえずこれとか、はい、お前ほんとあれだもんな、打つだけのデッキを考えるもんなそうだな、今日思ったんですよね。どうやったらこの1ターン前倒しデッキでいけるかなと思って、イベ補正の何、要は魔力じゃないけどさ、サポートが使いにくいっすが、今回ってエデン使ったって別にサポート効くわけじゃないから、風っていうとメルコ使っていくとか、他にイベユルでなんか補正あるやつね、いるわけじゃないからっていうことを考えると、生かしにくいよな、メルコで耐えるって言ってもアテナ来たらやられるしと思って思ったんですよ。うん、ビューティフルでも別にいいよね、また言い出したね。あれはほんとうまいな、
うん、だからそんなね展開もちょっとは思ってたんですよ。メルコが減ってくるかなって。だってアテナ対策って簡単だもんね。風あるやつ使わんときゃいいだこれね。水の抗体力使えないんだもんね。そうするとキツネとタヌキのバカ試合じゃないけど、うん、なるよね。そうすると今度朝ちゃん使う水の方の当然ですけどっていう流れにもなるよね。もうあかん私あの火力の陣痛力切るとダウンテンバー叩あるぐらいのとこまでだからあのできればイオタウルスもね倒れてほしいかなって感じですよね。そう考えると田島のあれかな、田島イオタウルスにしてあれか、あじゃあ田島タタールにして初手にあれか、あのあれ今考えたんだろう、お前完全分かどうか考えたんだろう、そこで迷ったんだろう。ウェルコか初手の方よりあの水の体力のように割くかってことだね。コストをそっちの方が賢いかな、なんか今見るとあれ思ったわ。角沢君も私最初使ってたんですよ。2凸か3凸ぐらいだったかな。ちょっと後で出しますわ。今の右のスクショの方ちょうどあの角沢君切れとるで、陣痛力が切れたな本当に。火力の動いためっちゃいいデッキだこれめっちゃ機能しとるがあんたの裏かかれまくりと違うねあれうまいだほんと。そうかそういうあれだよな。そうだろうな、だって簡単だもんね対策するので。使わんときゃいいんだもんね。一応行くか。陣痛力どうだ。機械でいいんかこれ。なんか意味的に遠くねえか。他にないからこれ選んだんだけど、なんか遠くねえかな。日本語として、まあなたのあれだな、頭が一番遠いよな日本からは。かけ離れとるもんな。素晴らしいなあれは、素晴らしいデッキだわ。こっちしか打てんな。そうだな、完璧だよなあれな。いやなんかあっぱれだと思う。だってあれだもんな、ヒルコだったら朝ちゃん持ってこない打てんもんね。それ出てくるって、まあでもあれか、環境読めてくると朝ちゃんシフトになってくる。そうすると何メルコの裏掛け合いとかになるとか。これ私あっち打てんでな、こっちいといた方がいいわ。このあなた選挙じゃないけどなんかセレクトとコレクトを選ぶやつか、あれ嫌いだな私。嫌い、この問題で出て思った、セレクションが出て思ったんですよ。セレクションが出て、あチューズだけでよかったなって2つ出ると嫌だなって。あれはほんとやられたな、やられた、セックス、いややられたなって言ったのは何、負けると思うと途中からもうやべえと思ったんですよ。でもこれをやろうとするとね、初手アテナしかコスト的に、あとねアテナじゃない、あのセックス、アテナとかアテナしかダメなのと性格的にメルコ使うのなんかじれったいんですよ。だから向こうメルコ使ったんですよ。ちょっと待ってくださいよ。とりあえずね、最初ね、これ入れてみたんですよ。まあ2300あるでなんか打てるだろうって、あのハンコとか出てこれば多分打てるだろうと思って、っていうよりこの 10% 耐えますがシールド、要は攻撃源、これをどれぐらいまで耐えるか知りたかったんですよね。一応計算してみた感じで 10%20% ぐらいだったら別にアテナメルクを打てるでアテナ使った方がいいよなってずっと思ったんですよ。でそれを最初の初戦試して、最初の初戦は言葉一緒はねかぶっとるよね、やってみたんですけど、で自分の方かが2人おったんですよ。これともう1人おって、相手がアテナで打って、アテナでメルクを打ってきた数字見とったら8000ぐらい出しとったかな、まあ、多分自力でダンカーの数字だと思うんですけど、まあだったら別にアテナでもいいよなって計算的にも多分思ったんですけど、一応確証じゃないけど実践の数字が欲しかったんですよね。それでまあやってみたんですけど、一応これねここの不安定なのがね、まあもう一回やりながらいきますか。アテナでもこれ私なんだろう、これちょっと待ってくださいねやる前にお前言えよ、ちょっと待ってくださいよ。ほんとね、これは今これにしたのか、文法だけにしとるんか。一応ちゃんと戻して難関の方に戻しといて、こんな感じ一応難関にはしてあるんですよ。これだから多分倍率がちょっと下がると、あれアテナとメルコの数字多分微妙になるんじゃないかな。そこら辺の数字を計算してないで分からないんですけど、まあとりあえずやりながらいきましょうということで、ドン。まあこのまんまいきますのは初志貫徹で大体思う、なんかそっちの方が対策あれだもんね、使わんときゃいいもんな、打てるの分かっとるけど。メルコのがだから安定感はあると思う本当に。でメルコで打つのでも一応二人かぶせや生きるは生きるんですけど、これ別になんか何批判的な意見とかじゃないですけど、
多分みんなその問題のさ難易度とかあれによってあの掛け目が違いますから、結構シビアな数字から2人でなりメルコ1体打つと、要はメルコ2体でメルコ1体打つっていう、向こうメルコ使っとったって結構数字見とったんですけど、あれが本当に難関自力でエクセとかじゃないけど、結構多分2人で打つの難易度高いんじゃないかなって。3500ぐらいとか自分出しても2000ぐらいが片っぽだと6100ぐらいだから、結構曖昧なんですよメルコ打つのがね。で一応メルコね、あよかったよかったおったよかった、メルコ難民だね私そうなんですよ。あのね角座薬2体だと一応ねメルコ抜けたの私確認しとるんですよ。もちろんその問題の難易度とかエクセとかによりますよ、そこら辺によりますけど、上振れとか下振れとかっていうところ。ただあの8000とか数字ほらね、7600でというか乱数じゃなくて多分いけるんじゃないかなと。誰かあのキノコさん打てる、誰かキノコさん打てる。あのさあのマイナーマイニング野郎、あの左から2番目のマイニング、あれめんどくさいねあいつ、使ってきて知ったわ。あれ買えんかったの、あれ嫌だなあいつ。回復してきてさメルコとかの残党さじわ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 さ、なんかいい何生き延びさせられてるの。ここはあれだろうね、サポートじゃないけどナイス2発発動した、でかいでかいでかい、お前も本当のお気に入りだな、あれ使えいいのにな、魚丸使えいいがあなたのお気に入りの。よかったなリアとレアが出てこんでスペルでやられんかったもんな。でかいこの2発は。魚丸だと何水だもんでかかる時の制限ありますが、当然これ本日だとね水だけだもんで、そうすると風変えてくる人多いですが当たり前だけど、そうすると結構魚丸の何火力がかけれんくなると辛いかなというところで、リーダーになる機会が多かったんでこいつを見つけたらなんかないかなと思います。低コストでブーストかけるやつあさってみたらあったんで、あじゃあこれいけるよなということで、いいっすよいいっすよいいっすよ、行きますよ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 。枕とかでもダメなんか、枕カバーじゃないでダメか、枕もちょっと多いよねそれ言い出したらあれだろ切りないだろ。行きましょい。田島のがあれかな、耐えん方が逆にあれなんかなって、ヨタロスのワンチャン耐えるかなと思ったんですけど、逆に耐えん方がいい時が多いんですよね。火力が出たら回数攻撃引けんと、あれ連続でバタバタ倒れてかんと息が切れるんですよ本当に。魚丸を残したということでこれはいいよ。ここ数があとあれだな、蘇生のサポートはもらいました。これいつも私ねあのノットじゃない方の方、一番の方結構押す。その一 A の方の文章のああいうクードノットあります。あのノット結構読んでないあなた。自分に言ったんですよ。それで覚えてる。結構やる。結構やってる多分。いや自分で覚えてますもん。一応ここでなんとかサポートはもらえた。あかんな。私倒れんかったな。なかなかうまくはいかない世の中な。あとみかんのサポート、あもう火力切れてくる、私の息切れになってくる、切れてくるな、まあ、ちょこっちとかちょっと待ってよ、火力が切れてくる、陣痛力がドーピングあれだもんね、短いでねこれ本当にかかっとる時間が短いもん、早めにいかんとも息切れになってバタバタになるで。なんであんた本当こんなデッキを珍しく残ったかね、こいつでもあんまみかんさんが欲しいです。みかんさんが欲しいです。これ誰があれだ？火力的に。微妙だな、みんなな。これ一特化だったら。みんな微妙だもんな。その残りコマっていうの、残り数、残数っていうの分かりますけど。みかんが欲しいんだよな。そこだよな、そこだよな。もうここで息が切れてきたな。とりあえず Contain, Entertain, Translate, Slide。 あれが俺でやめたんじゃないの、違うんかな、あの、なんだ小町さん全体でしょう、あいつどういう風だった、あれバンドマンだったよね、4回の2ターンだったね、全然あなた覚えてないです、スキル。お前一緒だと両方全体だと思ったんだろう、
で、なんかキョトンとしとったんだろう。あ、貯めたって言おうかなと思ったんだろう。あ、次、蘇生だもんで、ね、前の判断は本当全部間違っとるぞ。ヒルコが、ヒルコがおるな、クソ垂れていっちゃうな、これ。そこか。まあ、いや、全部別にいいよなって。監修とかじゃあれか、ミュージシャンじゃあれ、ペアでも別にあれだよね。働いて一緒になんかこなしてもいいよね。ねえ。ということで、センクスということで。あれだな、火力切れとかあれだな、サポート狙いとかありますよね。2発かかってもあれだもんな。センクス、まあ、これでも、本当に真面目になり、勝ちじゃないけど、こだわっていくことを考えると、多分あそこのイオタウルスとかをさ、田島とかで書いて、要は、ちょっと待ってくださいよ。これ、2人で80使いますが。で、スキルターンでいくと、これ何遍も眺めとったら分かるんですけど、いや、これ、このデッキをあえてやりたいっていうならね、田島これ44ですが。で、次かけていくと36。要は何、風が入っとるやつである程度火力出せるやつをここに置きたいんですよ、できれば。蘇生よりどっちか言うと、どっちかというか絶対なんですが、ミカのサポートが欲しいんですよ。もう本当そうなんですよ、あれ。本当に。安西先生ですよ、本当に。ミカのサポートが欲しいんですって、いや、ずっと言ってるんですよ、心の中で。面白くねえな。ということで、ちょっと待ってくださいよ。ナモミ、モナミだった。ずっとなんか名前覚えんね。あんま人の名前あんた覚えんもんね、本当に。ナモミ様だね。モナミ様とかね、ナミモじゃないんだ。モナミ、ナモミ。ナモミだね。モナミってあんたよく言ったもんね。これだとまあ36で44、80で同じなんですよ。タタールとイオタウルス入れても。まあイオタウルスの凸が私6打であかんのですけど、これでも別にまあ悪くはないかな。ただこれ1ターンだけだもんね。打てるのが。200% が。そこなんですよね。それで思ったんですよ。ちびっちゃったんですよ。ただ火力はもちろんこっちの出せますよ。あの、風も入っとるし。申し分ないですよね。ただタタールの方がみんな 30% かかるで、ね。みかんが出てきた時ワンチャンって思ったんですけど、結構みかんとの整合率は低い。あの、水のコスト制限の時本当思っとる。みかんみんなそんなあれだな。ここに咲くんだったらあれだね。いや、風がおるかおらんかってより、色変がおるかおらんかって多分みんな考えとんじゃないかなと思うんですよ。私そうだったんですよ。最初ここでみかん使った時、色変化がおるといいよなって。だから色変化とか入れたら一緒だったんですけど、まだ正確なんだろうね。そこやる、何、色変化してやってくると、そのコストが足らんくなってくるっていうの、ここでもそうですかね。本当はもうちょいね、うどんとか入れて火力上げたいんだけど、そうするとコストがねっていうとこあるんで、まあ、なくなんですよ。リーダーになるんだったら別にリーダーだから自分にかかりますが、一応 20% は投げなしだけど、ウーマンとかなんとか叩けるぐらいになるから、ここら辺行っても。で、あと味方のサポートじゃないけどね、火力アップ。2ターンぐらいだとちょっといろいろここら辺でできますがね、ゴロちゃんはあれだね、風だとか火炎とかあかんけど、なんとあの名前言いにくいやつ、いました。ネイテウケ。絶対言いにくいな、これ。ここら辺でできても、まあ、色変化なかったら火力アップはあるし、で、色変化あれば、まあ、実質火力アップですかね。まあ、だから、味方のサポートというか、あなたもあれだね、サポートされてるんだね、サポートしてるんだしね、いいこと言うね。まあ、そんな感じでやっていけばって思ったんですけど、まあ、ということで、もう一回行きましょうか、ということで。なんかあれなんだね、好きなんだね、飛びましょう、ドン。使っとって確かには思いますよ、これ。リーダーじゃないとまず機能し、それから相手にメルコいないと潰れる。結構制約が多い。で、みかんが欲しい。結構わがままなんですよね。まあ、あれだな。ロマン砲撃とうとしてるから、だからだろうな、多分な。で、最後も意地であれだもんな。カナパラから買えんもんな。あれもそうだろう。あ、ワンチャン、みかん風邪おったら、もう一発撃てる。ワンチャン、ワンチャンって思っとんだろ、お前。全部ワンチャン狙いだな。あわ夢に終わるぞ、本当に。あれ、でもマジで初手のヒルコ、あれ、うまいよ、マジで。いや、あれ、思うわ。だって、潰すのか、簡単だ。アテナ潰すの簡単だもんね。まあ、その分そのコストを他のとこで咲かなあかんって言われますけど、別にヒルコあれめっちゃコストもうなかったよね。あれ40いくつじゃなかったかな。あ、おった、よかった。難民だったな。よかったよかったよかった。おったおった。 Religious, Democratic, Domestic, Political. 70% でもいいはずなんですよね、確か。相手に2体でもさっきも言ったんですけど大丈夫なんですよ。いや、これね、初手メルコ抜けるやつね、向こうでも言おうかなと思ったんですけど、向こうでも、まあそうだね、向こうでもそうだね。ベルサイユいますね。あれでも一応受けるんですよ、ベルサイユ。で、メルコとね、ちょっと待ってくださいよ。あの、あれ。
メルコでアテナ行くとき、で、これ、こっちのが実は不確定なんですよ。あの、難関地域のエクセっていう前提として、80%、75%、70% が取れるっていう前提で、実はメルコからアテナ打つ方が、不確定要素高いんですよ、若干。若干入るんですよ、あれ、乱数が。そんなもんで、アテナ選んだって、まあ、お前言い訳しとるな、言うあれだろう。あの、性格的に嫌なんだろう。そういうことだろう。ね、お前迷ったんだろう、迷ったんだろう、まあ、ちょっと。それであのあれなんですよ、お前何間違えて何言い訳しとんの、だからアテナ選んだのもあるんですよ。微妙にあれなんですよ、やられるんですよ。もったいなかったな、ここで一発な。まあそれお前のあれだ、腕だわ、ここはお前の解釈力だわ。まあ、そうやって勉強して、一発打てんかった、この、あれだな、悔しみを覚えてきゃ、もったいなかったな、この一発だな。この 20% かな、未来の 20% が。未来の 20% かな。とりあえずはそこら辺は教祖様に任せといて、そこなんですね、ほんとそうなんですよ。アテナでメルコ打つのってね、違う、メルコでアテナ打つのってね、真面目にね、5% ぐらいだったかな。細かい乱数入るんですよ。だから完全に確定取れるわけじゃないですよ。めっちゃ不安定なんですよ。タゲラの時はいいっていう話ありますけどね。一番のところは。そこはあるんですけどね。20% かかってないところあるな。2回攻撃はありがとうございます。スパイ。2回攻撃はいただき。ありがとうございます。これは。ただ相手のみかんが欲しい。メルコ難民じゃなくて、もうみかん難民だね、私ね。ほんと欲しいわ、あれ。欲しい、あの、1チョコでみかん。それはもう課金して勝つってことになるわよ、お前。そうするとあれだな、マネーゲームなんだ。対戦中にみかん召喚、クッキー5000。毎回、毎試合5000ずつクッキー使ってかなあかんね。10試合ぐらいで壊滅していくね。で、これをなんとかか。これさ、これ実は私ズンターバンデン欲しいんですよ。抱負とかって訳すんです。これステールとかなんかあれなんだよね。これいつもやられるの覚えてるんですよ。これ結構押しとるはず、かなりやられとるはず。対戦中だけじゃなくて他に関してももう一発なんかサポートが欲しかったんだけどな。 20% だけでもなかかったのが、生存補正はあるけどなんとか。他のとこだな、もうさらえたかったんですけど、これで回数かかってないなーっていうとこだな。2ターン、まあとりあえずこっちとこは一応火力多いとこで 20% かな。あれはあれだぞ、ほんとあなたいい経験になったわ。そうやって間違えたらだぞ、 20% 打てんかったで悔しみを込めてその問題を覚えていけば。日本語の解釈力を問題というより、これでね、もう、私、ガス欠。ガス欠も、もうほぼガス欠。うん。まあ、一応、こっちとか、火力的には。あかん。たったある1800だったな、火力。で、20% の分かかっとるで、まだあれか。ここをね、早くほっと切り抜けたいんですよね。味方のサポートもらって。3遅延だけど、みんな動くか。そうか。そうか、まあとりあえず無難なところちょっと打っといて、どっちみちそうだな、全体かかっとるで、次お互いが蘇生して、しまったよ、残ったね、残ったね、火力的にもう無理してこっちとか、縛ったね、ここだね。セーフということで、あの 20% 打てんかった、あの拾えんかった、あの悔しみを込めて覚えたときは、それがあったら勝てるかどうかは別としまして、姿勢としてね、ということでございますよ。セーフ 20% かな。ということで、この問題はちゃんとあれだよ、迷ったもんな、そうだな、12の11だもんな。あれだろう、右と左だで、お前なんか真ん中じゃねえかとか思ったんだろう。さ
サイドってあるもんな、しっかりな。これあれだぞ、あの問題特になんか 10% とか書いてることを覚えるに。ということで、まあ、そんな感じで来まして、デッキ的にはそうだよね、ここは別に田島でいいと思うし、っていうかこれぶっちゃけて真面目な話すると、向こうウーマン使ったんですけど、あの昨日言ってましたが、行ったんですよ。耐久デッキじゃないけど、両方せっかくなんで同じことやろうとすると、どっちみち田島入れたりとか、大体同じようなことあなたやるもんで、私ですよ。なんで向こうは変えたんですけど、やってみて思ったけど、大体このゲームって、このゲームって言いますけど、対戦とかで何ウーマンのに私で言うと対策しようとしてますが、対策しようとするやつ大体そういう人使った方が早いんですよね。エデンでもそうですかね。対策しようとするんだったら、まあ持っとる持ってない別として使った方が早いんですよね。メルコでもそうだね。これ対策しようとするんだから、本来はメルコを使った方が早いんですよね。そのアテナで乱数で確かに受けんってとかあるんですよ。スーパー受けんですよ。完全確定じゃないですよ。100回打って100発打てるわけじゃないんですよ。あのエクセ取って難関取っても微妙に残すとかあるんですよ。クマノタンと誰だった誰か打つ時の数字ぐらいなんですよ。だから差があるんです。あ、最後に、あ、向こうで言ってもあるか、1個1個あとメルコ打てるやつね、ちょっとマニアック枠なんですけどね。いや調べたんですよ。ね、それからね、今育てようとね作っとんですけどね、どれだったかな、あ、こっちで見ん方がいい、順番あれだな。コストが高いからはっきり言って意味ないですけどね、こんなことやったって。これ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 一番マックスまで育てると打てるんですよ。5600で全属性。これならね、メルコがね、6100だったかな、確か。6800だと打てるんですよ。あ、確定が取れんという意味で。6800、ここら辺はダメなんですよ。だけど、これ6500ですから、6500は確定取れるんですよ。あれ5600あったら。だから火力的に言うと、すごいマニアックなこと言いますよ。絶対誰もやらないと思いますよ。これマックスにすると確か5600だったかな。いや、捕まって思いますよ。コスト60なんか。デメリットメリットが上回るわけじゃやる必要ないですが、でさっきのやつでも要はこれ、それに気づいてちょっと一体作っとくかなと思って、6500までいけるんだったら何かの時使えんかなって。これがマックスまでいくとそうなんですよ。5600までいくんですよ。ただコスト48のやつをメルコが30いくつだった9だったか、それを打つのに使う必要があるのか、さらにこいつ体力ないから確実に一発で沈められるしっていうとこですね。そこだけですね。まあメルコ使った方が多分あれじゃないかな。それかさっきのじゃないけどさ、あのひるこさん使った賢い人じゃないけどさ、賢いのとお前、賢い様とかって言え、お前の頭と違うので、こっち持ってない、ひるこは育てないとかんか、そういうの使ったら悪いだろうね。ひるこってあれどんだけあるんだろう、体力。ひることお兄ちゃんが確か高かったんだよね、ちょっと待ってよ。ひるこ、ひるこ、ひるこ。ひるこも育てるか、育てるやつばっかだな、チケット足らんだろ、お前。どっか消費者金融か借りてこなかんねえか、ちょっと待ってよ。あれヒルコどこだった、エクストラじゃないね、あんた全然違うとこ見てるね。おったがね、6800。そうだね、朝ちゃん持ってこなあかんけど、まさかヒルコ出てくると思わんもんな、想像しんよね。でも賢いよね、素直に。でヒルコとか絶対あれだね、40いくつだったか、3だとかだったらあっちの方がいいもんね。こいつ60あるからね、こいつ一番体力多いんですけど、でもそこまでしてやる必要があるのかってことですね。特にこれぐらいのコストだと60は響くからね。って言いながら、お前、こんなやつ60使ってるか、お前。監督してねえくせに。あ、やべ。またあれだな。切れちゃったな。ということで、あの、マイクの方の電源でございます。ということで、そうだね。これの方が賢いだな、43だもんね。まあ、私なりの納金デッキでしたね。ここをもうちょいあれだね、田島とかにして、ここ融通利かして、ここをメルコとかにした方が安定性はあるかな。で、ここを、あれか、キルワ君とか。そうするとあれだね、火力が、まあいいや、これでいいんじゃん、あんたの性格らしいということで、まあそんな感じで、ちょっとあのバッテリーの方も切れましたね、ということで、はい、ということで、例によってアカウントを変えてきまして、ということで、チェンジ。はい、ということで、例によってアカウントの方を変えてきまして、こちらは左のような感じで折り返しまして、なかなかいい成績でございますね、ということで、デッキは右のような感じでございまして、なんかあれだね、全然あなた脳筋らしくない、なんかあれだね、可愛らしいなんかブロッコリーみたいなのも入れてね、どうせあれだろう、お前風が入ったので、あれなんかあれだろう、早くワンチャンみかんがって思ったんだろう、ということで、現在の成績が、こんな感じでございまして、それは上がるわな。で、差し引きますと、11-8。普通か、微妙か、微妙だな。そうだね、11だもんね、11だし微妙だな。ということで、まあこんなようなデッキできましたけど、まあとりあえず行きましょうかということで、やってみましょうということで、ドン。脳楽器はね、あなた最初に喋るとなんかね、やりながら行きましょうということで、こっちがね、イオタウルスがね7凸なんで、向こう6凸なんですよ。だってこっちでやった方が良かったんですけど、あの向こうでやったようなデッキを、
残念ながらね、あのタタールがね、確か全然凸が間に合ってないんですよ。そんなんでやめました。こっちもちょっとあの揃えとかなか、あそこら辺田島とかもちゃんとあの凸させてさ、どっちでもある程度できるようぐらいに、あの守るやつはいいわ、こいつらはそんな私使うわけじゃないんで、一応揃えとかんとね、いいお遊びができるので。でこれがね、ほっとりで、あいつアテナで打つのもそうだけど、多分問題があれかなと思うけど、安定してないんですよね。あ、面白いのができたね、あれ。あれを疲弊していくってことか。それやられるでいかんよね。嫌だよね、エデンは。その60が重いもんな。あ、5ステギリ残したの。マジか、マジか、マジか、マジか。いや、アンパイで持ったけど、マジか。わ、ちゃんとこれ、ちょっともう一回あれだな。数字覚えなかん。いや、いけると思ったんですよ。3000円ぐらいで、だって、風が入っとるから、5000円ぐらいでしょ、あの城。いや、マジか、ちょっとこれ、ちょっと計算見てみるわ。してみる。いかんな、あれ残したな、肝臓あれは。で、一応、キルバがおるけど、ということで。これさ、トレンドでもいいよね、別に。推移するよね、変わるよね、マジで。それ、没頭ですよね。あ、向こう行った方がよかったか。ちいちゃんじゃなくて、あっち行った方がよかったか。しまったね、ごめんなさい。ごめんなさい。いや、風があるもんで、ね、右で、あ、そうだ、いる辺忘れてたわ。ごめんなさい。すいません。ごめんなさい。で、風があるでどれ行ってもあれだろう。ごめんなさい。しまったな。これしまったな。でもあれ、ちいちゃん入れるってことで、ちいちゃんで耐え前提で入れてってかもな。そういうあれなんかな。で、そう、そんで、アテナのあれなんですけど、これも何、別に攻めとるとか批判しとるとかあれじゃないですけど、問題レベルとかにあって、その打つのが微妙に曖昧だからさ、一概に33のコストで、要はアテナ使って、メルコの39を確実に打てるってわけじゃないですよ。一応、机上の計算的には、難関、要は 80%、70%、75% か、そんで、自力 X で取ったっていう前提で言って、出せるは出せるんですけど、お前あれだろう、あの、他の前やったんだろう。それがね、やっぱ数字見とるとね、すごい不安定なんですよね。確実に打てるわけじゃないし、でメルコいないと機能しんから、一概になんかアテナの33でね、メルコの33を打てるからって使ってくのもなんか見とって安定しんよなーって。でメルコに関しても逆にあれなんですよね。これただあの、はい、あれのサポートが欲しいからで使ったんですよ。一応こっち言っとくわ。固まっとるわけじゃないよな。で、メルコ打つのもさっきも言った通りなんですけど、あれも安定シーンなんですよね。ちょっとメルコのあれ、3100で打てんのか。3100で風入って、最初白打てんかったもんな。3500だと思ってた、私。3500台で5000ぐらいいけるだろうなと思ったけど。なかなかあれだな、ミカのサポートはなかなかもらえんな、さすがに。曲げるけど。曲げればベンズだね、あなた。曲げればベンズだね、あなた。すごいな、あのスペルがあれだろう。BND が並んどったとか。E と I が違うとか。すごい間違えとんな、あなた。小学生かなんかやり直したらいいぞ、ほんとに。それで、でね、それでね、あのメルコ。メルコなんすよ。あれが2人で打ってもね、さっきも言った通りで、ほっとりだから安定しいからで、一概にだから初手の方を何確実に計算に入れて打てるっていう風に計算せず、どっちか言うともう残る前提でキルバ君入れた方が逆にいいんじゃないかなって私は思ったんですよね。これその人の問題レベルがどうのこうのというよりさ、その数字の不確定さというのが非常に含むからっていうのはずーっと本日全く真逆でないけど、初手メルコと初手アテナ使っとって思ったんですよ。両方見とって不安、どっちも不安定だよなって。選ぶならあえてあれですよね、コスト6高くてもメルコの方が安定するかなって。
あの自分のチャンスはね、あなた数字把握してないけど3152で打てる相手をさ、自分の何問題レベルと合わせてっていうのを把握していけば、タゲでもね、あんた把握してないからあれだもんね、5000いけると思ってしくっとるので、いけばなんとかメルコの方がいいんじゃないかな、守備範囲が広いっていう意味で汎用性って言った方がいいかな。アテナの方が狭いんですよね、かなり。要はだって相手風がいないで打てんし、本日風混じり使ってるなんてメルコしかいないですが、まさかウサとか、あ、でもウサ見たわそういうとこだもんね、使ってくるとしたら。だからもうほんとメルコ専用機だもんね、そこしか機能しん、そ、まあ口の悪い方しちゃうとなんすよねって思ったんですよ。だから汎用性じゃないけど守備範囲、同じ言葉言っちゃいましたけど、メルコの方が使い勝手がいいかなって。で持っとるのはさっきのパターンじゃないけどヒルコ使った方が Thanks。ただ打てんっていう歯がゆさがあるで私嫌なんですよね。メルコでメルコ打てんのも分かっとるし、ヒルコでメルコ打てんのも分かっとるし、なんかヒルコとかメルコとかあれだなごちゃごちゃセンスということでごちゃごちゃに、ね、頭あれだな、あのすいませんでしたね、あのあれのターゲットはね、あなたあれだぞ、あのキルワ君ちゃんとあれだぞ、うん、これまあ一応入れときゃ、すごい問題間違えたね、これチームの人みんな見たらびっくりするだろうな多分、何あの人って、うん、何あの人って思うなるで、入れとくわ入れとくわ、座って覚えるで、こうやってやりゃあね、あの、うん、キルワ君のタゲがね、こうやって言ってもまた曲げるとし、だってあんたこの見た時からもう曲げる曲げる言ってたもんね、もうそこでもうダメだったんだろうね。ということでこれがね、ちょっと待ってください、あいついくつだったんだ、5000じゃないの、あのお城さん、お城さん4800で打てんのか、そうか、これはちょっとあの調べてみます。あなたメルコ使ってないからあんま把握しないんだろうね。で3500だと思ったんだろうね。3150円でしっかりミノスクション書いてあるのにね、あなたね。そうか、ちょっとな、ちょっとというかかなり慣れてないんだろうな。そこはまあ覚えていくしかないよな。まあでもそうだな、ヒルコとかもあるだろうな。まあということでとりあえずもう一回行きましょうかということで。ヒルコも育てなか、育てなかのいっぱいになってくるね。まあ行きましょうということで、どん。タタールがね、びっくりしたね、育ってなかったもんね。こっちあれだ、マミーさんもそうだもんな、あった結構穴のとこあるよね。協力とかの時に多分あの最初のさ初見でさ先入観でさ、あもう見てさ、あそんな使えるのじゃないのって多分あれだろう、集めるのやめたりしとんだろう、あんた絶対あれだろう、火力のなんか触れるやつとかそういうのしかあれだろう、意欲的に集めるんだろう。メルコみたいな明らかに初手に使えるやつは速攻で頭集めたので、まあめんどくさいあれだ、打てんとこだな、2人で行くよ、誰かたげるなら。スピリチュアルは分かるけど誰もたげらんか、行きゃ誰かついてくるかなと思ったけど、3090、2人でだからほんとギリギリなんですよね、あれが数字的に。だからあれなんだろうね、多分メルコメルコのかぶせとかやめるんかな。私的にギリギリいけるんだったらなんとかあれかなと思ったんですけどね。そこが余計あれなんだね、あの不安定さに何拍車をかけとるっていうの、メルコ残しじゃないけど。でアテナの方もそうだもんね、制約があるから。あでもそれ込みでもコスト39でっていうことを考えや、まあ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 使いやすい部類じゃないかなと思うんですけどね。これさ、いや分かるよ、ライブラリーでもダメなんかな、ミュージアムってずっと悩んでたんですよ、これ結構やらかしてる問題ですよ私。だってなんか展示したりするとこでしょ、ずっとこれやらかしてるんですよ。あなたの解釈力かな、これ結構自分で分かるんですよ、うん、どっちだったかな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 、でずっとさっきやってたんですよ。これもあれだ、あの発音がないと嫌だな、これこの感謝と卒業だったか、あの他の問題ありますよ、これあるんですよ、あるんですよ、あの GLA がつなんか続くやつで他の問題あるんですよ。これはしくっただらけだな、キルワ君の、さっきもキルワ君あれだな、あなたキルワ君前半ホースだな。まあ誰か上がり33秒でバタバタなってるか、
これでまずこっちが火力出せんとかまた歯がゆいんだよなあれな。でさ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 って言いますけどさ、で相手のさイオタウルス見るとさ、あ羨ましいと思うもんな、私も使いたいと思うもんな。そこなんだよな、そこのなんて言うんだろう、誘惑を振り切ってこのデッキにしたんですけどね、思う、なんかあっちの方がいいな、あっちの方が田島いいな、いいなと思うもんね。なんか好きじゃないんだろうな、性格的に。なんかなんて言うんだろう、使っとるとさムズムズするっていうのなんかなんかで、ね、なんかで、ね、なんかで、ね、それあるんですよね、うん、ほんとジェラシーだねイオタウルスにジェラシーしとるね、あんたね、あ相手とあんたの立場あれだよなって、あの家庭法のこと言ってもね、タラレバのこと言ってもね、慣れてないんだよな、ウーマーにな。でこれもあれだな、ひそかにな全体攻撃のサポート狙っとるもんね、うん、一応一応あれ回復するだろう、確か回復するだろう、あの回復量もあんた把握してないもんね、どんなもんか。30% か 40% ぐらいじゃないぐらいにしか、60だから全然違うが、そこら辺とかもあれだね、英語の問題と一緒にそういうステートスキルとかも覚えなかったんだな、あんたね。使わんやつあれだもんな、頭にないもんな、あんたな、特にあの守るやつね。一応こっちだな、半語でしょう。一瞬あれだろ、同義語だと思って落ちるで、なんか バーストとかなんかあれかなと思ったんだろう、そこしかなんか繋がるとこねえよなって。竹島もなんかね、あ、オーボットが2人もおる、なんだこれマジか俺使っとこだったら押すだけ押しとくわ、全体クラブでいいだろ、どっちみち。あのあれもおるし、うん、色は変えてくると思ったよ、この展開。あれだね、あのナマコ見て思った、向こうもね、あのリーダーになるっていうね可能性高いならね、ナマコ使えばいいって思ったんですけどね、あれもやっぱ勝に合わんかった、火力が引きつけんのがね。男だもんね何迷ったの、男だもんね。ちょっと待てよ、これでも珍しいあれだね、オーボット2にあれだもんね、パンドラ1だもんね、実質あれだもんね、これ起動したら本当に、ね、蘇生並みのあれだもんね、精度発揮するもんで、相手が幽霊いないとかで前提で、まあ、制約は高いですけど、これはあれだな、こうす幽霊が増えると逆にってとこなんだよな、なかなか、まあ、もうこれ見たことない展開だな、これはな、まあでもこの展開に持ち込むのが難しいよな、これはな。で幽霊の火力はね、オーボット地味に体力あるもんね、あいつね、そこなんだよね、それがでかいとこなんだろうな、あの突前提ですけどね。なんとかというとこっすか。Thanks ということで、あなたがまたあれだね、変なことしんかっただね、珍しい展開だったな最後な。でもあれ本当に思う、あの向こうでも思いましたけど、 Thanks、 あのリーダーになるっていう可能性が高いんだったらさ、もうあのあいつナマコさん使った方がさ、そっちの方が思うわ、あの勝ちに行くならね。これほら、いや向こう持ってやるかせしても、あれちょっと待ってくださいよ、ちょっと待ってくださいよ、だから歴史的ななんかね、ものをなんか展示しとるってとこでしょう。あれなんでこっち押しちゃうんだろう、押すんだよなこれなすごいよな。でも図書館とあれだもんな、ミュージアムがなんかあんまりあんたあれだね、理解してないんだろうね、行ったことないだろうねそういうとこね。まあ図書館も展示しとると、そんなこと言ったら教会だってそうだろうな、まあ、これはあの解釈して埋め込みは、これ絶対ね多分ね見とる人とかね、みんなバカだなと思ったと思うんですよ。本人はね、ほんとその何、人間じゃない、その日本語の解釈でね、今でもほうでしょう、これじーって悩んどるもんね。
ライブラリーのとこ3番押そうとしとるもんね。見た後だからこの何ミュージアムの方押せるけどさ、これ多分向こうで結構やらかしてますよ。ということでもう一回行ってみましょうかということで、歯がゆいね、なんか使っててね、なんか体がなんていうのはムズムズしてくる、これ本当に。まあいや行きましょう行きましょうってことで、どうも初手のメルコからさ歯がゆいし、だからそこら辺に慣れてないんだよね。メルコに何2人で打った時の不確定さがあるから、あえてメルコ2人で行かん方がいいって、だからそういう展開になるっていうようなデッキまで考えとかなあかんっていうことだね。まあもちろんアテナで出てきて一発でスッコンやられるっていう可能性もありますけど、トータル的に考えると確率的に多分そっちが高いだろうね、これはね、うん。モンスターってどんだけあるの、タイルと。どうなのあれって。こっちとかだったら、じゃあこっちとこは。あ、ごめんなさい。モンスターってちょっと待って、体力いくつあるんだあれ。モンスターいくつあるんだ、あれ残っとるから、アテナ向こう行くでしょう。こっち行っといた方がいいな。このエクスコジットとエレガント、これも嫌いだな、私。これも嫌い、ほんと。いや、見た目は別に全然違うんですけど、なんかね、なんか似た単語に見えるんですよ、これ。ほんとにほんとにこれ。結構嫌い、これ。ウオマルボンバーがあれだな、二人かかっとるもんな。まあでも、ウオマルボンバーかかったらあれだろうな、長い目でトータルでいくと、でかいっちゃでかいな、色を変えてくるか。色変えるかな、変えるよね、変えるよね、多分ね、一応こっちとこ、変えるよな。変えんかったら、もやちんだけど、変えるよな、という前提で、ん？なんだ？ん？こういうこと？そういう意味じゃなかった、私の変な解釈違い？色変えるなと思ったんだけど、アテナが言っとるでいいってこと。あんたキルワ君なんかあれだねなんか慣れてないんじゃない、なんかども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 してるか、なんかあそこら辺のあれだね、セルフ蘇生じゃないけどあれも難しいんだよな、使い方がな、私慣れてないもんね、あなたね、どうしても火力の方行こうとすることな、定期的に。性格はでも絶対現れるに、多分私みたいな人が防御とかそういうさ遅延とかさっていうの多分作るの難しい、逆も多分そうだと思うわ、うん。ん？なんだ？あ、そうだそうだそうだ、使う、あ、そういうこと、そういうことね。苦しむんでしょう。いやいや、この問題のこと言ったんですよ。寝落ちか？苦しむで無知とかであれ？残虐さとかだこと？無知とかでもダメなんか？無知とかでもダメなんか？あんた戦艦ホースばっかだなこれ。まあ、こっち行くしかないけど、一応タゲはタゲっとくけど火力的に出せばな。サーバーの人落ちとるかなこれ。ってかな、寝落ちとかそういうこと、そういうことあるかな。あ、落ちた、落ちちゃったな今。寝落ちとかかな、どっちなんだろう。もうギブったかな、そんなわけじゃないかな。とりあえずこっち一応打っといて、落ちたんかどうなんだろう。寝落ちはでもね気持ちわかりますよ、私12位過ぎとか結構なる、強力の時ね、ある3問ぐらいなんかね、あの時計マーク出てる時あるな、あるある、12位過ぎてやるんですよ。12時半過ぎぐらいになるとちょっとやばくなるかな、なんかなっとる時多い、結構ある。これがあれなんだよね、
意外なとこでさ。残数ってことか。火力的に私あれなんでこっち行っとくわ。蘇生してからでいいっていう判断なの？ 100% じゃないよねあれって。そういう判断なのかな。センクスの前にあんたソーリーって言ってこなかったぞ。先にソーリーって言ってこなかったぞ。キルは本当あれだね、戦犯放送になったね。センクスということで、ということでこの問題はちゃんとメモっとかなかんよ。ちょっと待ってくださいよ。これ何であんたやらかしたんだろうね。なんか最初あれかな、なんか気取られとったんかな。言い訳しとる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 。こうしといてこうしといて、これを入れといて、これさこれさこれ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 を見たかったんだけど、苦しむんでしょ。あ、ごめんなさい、あなた訳間違えとる、間違えとる。あなたデザイアを訳してないか、あんた。これ。だからだ。だからだ。だからだわ。最初思ったのずっと、なんでか、多分キョトンとしとったと思うんですよ。そうだよね。そうならあれだよね。残虐さとかそういうあれだもんね。負のあれだもんね。言葉になっちゃうよね。あなたあれだわ。ちゃんと読んでないわ、最初から。ちゃんと読んでないわあんた。ということで、あんたあれだろう、もう一回行こうとしたんだろう、もう一回行きましょうけど、あのあれだね、だんだん負けが込んだりさ、なんか自分が納得いってなかったりするとさ、行こうとするんでしょ。それよりやっぱこのデッキあんたあれだろうね、合ってないわ多分なんかほんとムズムズする。これあのウーマンがなんかあれなんだね、嫌いだもんねあんた。ウーマンね、先生俺ね、まあでもメルコの方があれだろうな、トータル的に考えると嫌いだけどな、これ本当に使いにくいんだけどね。誰か行くとこかぶせに行くわ。誰も行かんか。ほんじゃあこう行っとくわ、こっち行っとくわ。ちょっと待てよ、こっち合わせとく。あれちょっとごめんなさいごめんなさいごめんなさい、ちょっと待って、ターゲット合わせとったのに、ごめんなさいごめんなさいごめんなさい、最後で謝っとけよ。これで見たらあれだろう、合わせようか。これで2人で合わせてもあれだから、ニューがおるもんな。あんたすごい問題ばっかほっとやらかしとるね。もっとなんかさ、文法でなんか緻密じゃないけどさ、さっきの曲げるだってそうだね、曲げる曲げるずっと言ってたらね、ギリギリあれか、マジか。2人であれ残したんか、生き残りあっても。まあいいわこれ、マジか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 。一応こっちとくわ。生き残りあってあれか、じゃあ2人おるか、絶対安牌だよなと思ったんだけど、マジか。は3100であれでしょう。そうかそうかそうか、そうか。はは。あれ後で見てみよう。ちょっとあんたメルコのあれだね、数字全然あれだな、なんか早くしないだろうね。生き残っても出んのなあれ。絶対生きると思ったんだけど。まあいいわ、そうやって覚えてきゃ。キルア君が珍しくなんか生き残っとるね。だったらもうあれだな、
火力あるとこ、火力じゃないけど行った方があれだな、とりあえずな。すごい問題あんたやらかすから、ちゃんとあれだよ、慎重に見た方がいいよ。なんか寝な変な風にあれだぞ、あの iPhone 小さいかとかで横ポンと押すことやってかんよ。言い訳しようとしてたら、なんかオーガナゼーション、生き残りであれか、マジか、あれが残るんだな。そうっすか。いや、あれ覚えよう、覚えようというか、完全生き残っとるで、私あれだもんな、こっち行った方がいいよな、もうな。もう今全員何も火力かかってないでな、これな。生き残り補正ってこれどんなもんなんだ。生き残り補正またちゃんと覚えておかなきゃ、生き残ることないから、あんたあれだもんな、あんま生き残ろうとしないもんね、大体。もう完全オーバーキルのダメージ出すんだね、あれ。5600とかで取ったわ。3なら一応もらわんか。とりあえず買っとくわ。リーダー行くなら、じゃあこっちもらっとこう。ごめんなさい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 。CM ちゃんと見とけよ、あんた。ちゃんと CM 見とけよ。今日も確かあんたもあれだもんな、あの動画じゃないところで一回やらかしとこうな。そうか、そうだな、しっかり見とかな、あんたあれだな。火力的にでもあれだけど、これあるとあれか。かかってから行くってことか、だってこっち食べとこう。今のしくったな、あれしくったな、風邪や。ちゃんとそこら辺も全部見とかなあかんぞ、あんた。これは完全あれだな、あの負け試合だな、あなたの中では。こっちとこ一応ちゃんとそこら辺も見とかなあかんすよ、先生あれだぞ。悲しんどるぞ。悲しんどるぞ、あんた。セックスということで。セックスということで。あんた、そういうとこもちゃんと見とかなあかんぞ、本当に。ちょっと待ってくださいよ。これ、なんであれだろうな。タゲなんかあれなんかな。悩んどったんかな。ターゲット変えるではないよな。まあ一応入れとくわ、ちゃんと。ということで、あ、誰だろう、あの、もう一回行こうとしただろう、もう一回泣きの一回行こうとしただろう、なんか納得いかんだろう、ということでもう一回泣きの一回行きますけど、ドン。なれんな、ほんとな、言い訳しとるけどな。このやつがでもあれだもんな、リープによってはあかんよな。ちょっとあれだよな、これな。あのあれだぞ、ちゃんと遅延のあれとか、それちゃんと見とかなあかんぞ、あれは。そのミスがなかったらあれだったってこと、よかったってこと。それたらればだなとか言ったらな、あれこれもうダメなやつだろう。まあいいよ、いちいちでも、いちいちでもいいって言うならね、まあいいよって。偉そうにお前。あれってでも、もうあの展開になっちゃうとさ、入ってきた人ってなんか決まるんですよね、多分。なんかあれあるんかな、システム的に。めんどくさい初手同士だな、これ。これもうさ、いっそのこと、アテナとメルコとかでさ、両方ともだろでパタパタなんか言ったわ。これあれだろう、両方一旦ずつあれだろう。3800の3100。そうだね、2発があれだもんね。数字、生き残り補正入るとどんな風になってくんだ。4900の4600、2発がやっぱあれか、曖昧ラインになってくんだな。
両方あれかこれも共倒れ。これでいかないて軽いってことはどっか重いとこ出てくるもんな。多分出てくるよな後ろにな。似たようなコストできてここら辺で私の方が重く使ってくるってことは彼も何ギリであれなんだ。風に変えてもあれなんだ。ウータンのあれ、ウータンどんなものなの、タレプギリなんだあれ。いや変えても私いけると思ったんですよ。ここで重い、あそうか、ここで両方取り合う。でも向こうあれだもんな、神通力生きるもんな。2発生き残りがあるであれか。2900だったもんさっき。ちょっと生き残り補正あるでもうちょいあれか出せるか。3800これであれか。そうか、そうかそうかそうか。ここはあれだな、あの壁の陣痛力がなくなるまでかんな。あれこんで竹芝で体力あるもないってな。同じ水風同士だ。ここはあれだもんな、体力的にいけんもんな。ただ一応ガードがあるで、あガードあってもダメなんだ。そうかそうか、そうかそうか。これどんなもんなんだろう。生き残りかかっとる誰か。40%じゃあれ、あんたはあれっていうことは分かってないってことだ。3500。そうか結構あれなんだな。エヴァンジェ結構勝てんだな。そうなんだ。これ単純にさ、今の試合だけで見とったら、千葉のやつあれの何防御かけて、それからエヴァンジェにした方があれ劇的に機能しとったってことじゃん。いやだってね、問題間違えとったから私助かってたけど、あれそのままいってたら絶対ダメだってことや。そういうことですもんね。ウーマンでだってあいつもね、ウータンも出てないもんね。ということで、ちょっともう一回泣きのもう一回でございます。あれだろ、5対5でちゃんとなんかあれだろ、しっかりしたとこしたいんだろ。あんたほんとあれだな、いこじだなとこ行きましょう、ドン。そうか、そこら辺のなんか細かい数字ももっと覚えなあかんや。もっとって、お前何年体制やったんだ、お前。何にも頭に入ってねえな。これなんか全然私とあれだろ、これなんか。リープとあれがなんかあれなんかな。部屋が根絶しとって、集まりが悪い日ってこと？あれ。全然来ないよ、なんか。そんなことないよね、夜だで。もうあのキルアのやつ、なんかいつもなんかやらかすし、なんかよ、もうダメだわってなんかな。5対5がいいんですけど。5対5がいいんですけど。いや、別にやるのはいいんですけど、ちゃんとしたね、ちゃんとしたじゃないけど、試合をね、うん。いや、1対1の方が楽だでいいんですよ。でこのデッキで1対1嫌だな、もう。またこれがわかるよな。これだもんな。1日ずつか。ちょっと数字見よう。80% で難関ので4200の3500、一応2発ではいける計算だな今だとな。これで生き残り1ターンかかってどんなもんずつぐらい。5500と3500、そうだ、ね、2発でなんとかいけるところか。これ家変えてこんのだろう、変えてこんのだろうこれ。変えてこんのだろうこれ、変えてきたら終わるもんな。次になんか、あれだ、セルフ蘇生があるから変えざるを得んのだ多分。あれだね、溺れるものを終わるをつかむじゃないけど、変えざるを得んだろうね多分。あ、みかんだったか。セルフ蘇生の方だと思ったけど。Participation, athletics, attendance, attribute, anticipation.
そうか、セルフ蘇生だと思ったんだけど。強引に来るってことはさ、もうその変えざる応援が絶対ある。あ、でもセルフ蘇生もあれだもんね、実は地味にさ、遅延じゃないけどさ、1ターン間延びさせるってことがあるもんね。それはもうあなたあんまり、あんまってかやらんもんで、ね、慣れてないだろうね、好きくないんだろうな。これで回数こうって、ここはもうあれだな。これでどんなもんなんだろう、まあ、その数字すら分かってないもんな。水3回で、あ、で、そんなもんなんだ。もっと食らうかと思ったんだけど、全然分かってないね。これあれだ、分かった。向こうをさ、納金で行きたいならさ、納金で行っていいけどさ、Thanks ということで、こっちを逆にさ、ウーマンとかにしてさ、あなたこれ、修行のつもりでさ、あ、これさ、今思ったけどさ、1対1でやるとさ、どっちかさ、マスター端末になるんですよね。またあなた悪いことを言おうとしただろう。これ私みたいにさ、2つアカウントやってる人さ、1対1になったらずっとなんかループでやれることできんじゃん。まあそういうことはあんまりあれだぞ、がめついこと言うなよ。だってそういうことはね、これ、机上の理論的に言うと。1対1の場を何、そんなことしてやるんだったら、チケット買えよと、ちょっと泣きのもう一回です。だからこっちをさ、こういう何、耐久デッキじゃないけどさ、これにしてさ、数字をさ、覚えてく練習しちゃえよ。だって、さっきここ数戦やっとるとこ1対1になったの含めて、全然なんか数字あなたは分かってないし、当たってないもんね。全くずれとるよね。それを覚える意味でさ、そのメルコの数字とかって全然あれじゃん。そのアテナが抜けるとか、その自分でやったのは分かったけど、他のとこなんか全然あれだから、なんか、ちぐはぐだもんね。だよな、これな。誰かが行くならメルコへっていうとこだけど、でもこれやっぱり朝からの傾向じゃないけど、あんまりついてくる人は多分いないというか、2つでっていうのがあれなんだろうね。これで行きたいんだけど、あっちも抜かなかんだもんな、2人おるもんな。これだからさ、ニュー先生使うんだろうね。要は何、メルコの残党をさ、キルワ君が抜きに来るんだけど、キルワ君をの壁役じゃないけど、メルコ守り役にした方が得策。お前そんなこと言われんでもみんな多分分かっただろう。お前だけだぞ、それに気づいてないのが。なんだろうねって思うんですよ、多分。そうすると、こうやって間延びしていくもんね、どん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 。処方箋出してあれかな、ダメかな。そういうとこなんだろうな、あれ。そういう意味で最初ね、ニュー先生確か入れたんかな。あ、だけど別にキルワ君で抜きゃいいんじゃないみたいな、また脳筋のない思考がもそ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 働いて、あ、それはあるよな。そう考えると、あなたの思ってる人もっと緻密になんか考えたかなの感動あれ。ほっとそうだね、これ。間延びじゃないけどね、この間延びの展開になれなかんだろうね。避ける今押そうとしたろう。あ、なんかそれが辞任っぽい字に見えたんだろう、あれ。信用があるけど、これあれだね、細かいとこ、先のウータンのあれじゃないけどさ、ウーマンとこでもあれ、ある程度の指標じゃないけど、そうだな、一回使ってみて、やっぱ計算してみて、多分頭に入らんだろうな、あなた絶対に。それはあるわ、これ。そこあるな、これな。そういうとこ全然分かってないわ、なんか。いや、自分で思う、これ。分かってないことばっかりもな、あんたな。曲げるとあれだもんな、しつこいな、お前。相当悔しかったんだな。最初からずっと曲げる言ってたもんね。これでもあれなんだな、ストレートに私倒れるときあったんだね、これね。それあったんだな。なかなか珍しいよなと思って。だってカナパラのとこまでこれウーマン入れとって、ストレートじゃないけどさ、綺麗にスキル発動できんとき、その問題ミスとかがないっていう前提で、いや今間延びしたからっていうか生き延びたから、うん、使いましたけど、
珍しいよなと思って。ほんで、このままいけるだろ、ここら辺は。このデアリーとさ、もう一個なんか似たやつだったからダークじゃなくて、あれもなんかもう一個あるやつ、あれも嫌い。あの、スペルが似てるから、ターソンだけ。あの、発音の音がないとか、あれ。そうだよね、集中砲火食らったってことか。なんか声裏返しそうになったな、あなたね。こういう時は体力低いとこ行ったから逆に、ね、うん、この望遠鏡と顕微鏡のなんか確か問題があったよね。テレスコープとマイクロスコープ、あれもなんか嫌いだね。なんか漢字とか日本語で見ると違うかなと思うけど、なんかそのスペルが並ぶとさ、要はあれなんだよ、あなたが解釈しないってことだろうね。一番あれか、でも、まあ、こっちとこは二人で行こうってところで、うん、とりあえず富士山はあれだもんな、火力あるでいけんもんな、幽霊の力じゃ。幽霊の力じゃ全員はいけんすけどね、どっちみちは。珍しいでも展開だね、ほんと。なんで嫌われてるんじゃない、なんか。もうこっちとこ置いとこ。半後だね。お前あれだろ、一番押そうとしたろ、真っ先に。真っ先に押そうとしたろ。だって自分に生かしたんだろ、半後だね。半後だね、じゃないよね。半後ですよだよね。自分に言っとんだよね。半後だからちょっともう一回見ろよっていうことだね。これもさ、詳細とさ、あの意図的とさ、嫌いなやつだな、あんたな。エヴァンジェのさっきのさ、耐えたの数字でもあれは本当あんた頭に入れな感じ。The protection of animals, plants, and natural resources, conservation, conversation, consumption, support. これもさ、発音ないと、あの音がないとあれだな。このスペルだけ見させられると、うーんって眺めとらなかもな。いや、音があるで、今の。Thanks! ということで。なんか本当あれだな、絶対試合だな。みんなやっぱ守りじゃないけど、デッキ的に言うっていうかあれだろうな、センクス、あの、勝ちの方向へ行くと多分、こういうデッキでやばなるようなあれだろうなって思うんですよね。対策するやつって本当あれだもんね、自分で使った方が早いですもんね。大体嫌なやつそうですが、ウーマンって嫌ですが、出てきて。ゴスロールでも嫌ですが、だったら自分で使った方が早いですもんね。まあ、あれだろう、納得いったんだろうってことで、まあそんな感じで来ましたけど、この回の数値あんた本当あれだわ、これ。覚える意味で使った方がいいね。全然把握してないね、多分。使わんで余計あれなんだろうね。頭にも入ってないんだろうね。メルクのあれだろうね。火力なんか持ってないもんね。体力ぐらいしか持ってないんだろうね。あれでもほんと2発曖昧だね、あれ。そのみんなのその何、回答速度とか、その問題とか、あと自力か他力か。まあ、XM もその回答速度の意味含めて。が見れんでわからんすけど、まあ数字からは大体想像できますけど、結構あれなんだね、曖昧なんだね、多分。2人で打つっていうのが。やばいないで、ほとんどしくっと。だから、かぶせたらいけると、あんたはその先入観から多分間違っとるんだろうね。自分基準じゃないけどさ、多分それで考えん方がいいんだろうね。その環境でさ、合わせた方が多分そこだろうね。それを結構読み余っとるだろうね。キルワ君のあれもそうだね。ニュー先生だね。っていうか言われんでもみんな考えてるね。お前だけだよね、考えてないね。使ってないから多分そこに頭いってないんだろうね、自分でね。いや、やってみて思いました、素直に。お前本当に今日これ一日やってたんか、お前。よくそんできたな、ということで。まあ、そんな感じでございます、ということで。相変わらずあれだね、今日は全然あれだね。あんまりさ、これ、ちょっと最後に。逆に、今回のイベントじゃないけど、これ、エデンが完全無双モードになりますが、イベ補正入って、その手のレギュレーションになったら、あんまそういうような風に多分組まんようにしとんかな。いや、なんとなく深読みじゃないけど。結構課金シフトになってきたから、ある程度ね、エデン持っとると俺強えみたいな、無双できるようなレギュレーションにしてくるかなと思ったんですよ。だからエデンを打ちに行こうみたいな、ふうな風に思ったんですけど、今日の条件でもそうだよね。別にエデン使ったらむしろあれだね、コストが重くなるぐらいだもんね。あの、足かせになるよね、60はね。まあ、あなたのあれだな。イオタウルスも足かせになるだろうな。かなと思ったんですよね、条件的にね。昨日でもそうだもんね、別にエデン持っとるから、俺杖無双できるとか、初戦に置いとけばまず耐えるってわけじゃないもんね。そこら辺はあれなんかな。まあ、水風が一番あれか。コスト的というか条件に言うと火に変えれるから、無双しやすいってことがイベ放送やると。って思ったんですよね。まあそんな感じでとりあえず来ましたけど、私ちょっとあれだね、あの、修行のために出ます。あの、数字の。ちょっともっと本当あれだね、細かいところね。お前だけだと本当覚えてないの。
慣れていくしかない。これはあの計算は何していけるかいけんか曖昧なのかっていう、ね、そこの数字の指標は自分で落とし込めあれだけど、打ってってあれだな、まあ、でもあの私の性格だけど計算してっていうのは分かりますけど、実践で打った方が早いと思う。だってみんな環境一緒じゃないですか。要は問題の何レベルとかそのいろいろありますがね、それから自力なのか他力なのか回答速度とかいろいろあるか、そこら辺も含めて全員が全員なり一律の条件じゃないから、そこら辺の環境も含めてあれだよね、今のところに合わせた方がいいってことだよね。いやそれは思う。だから自分基準じゃないけどさ、あの当てがうじゃないけどさ、押し付けるじゃないけどさ、そういうことは多分あれだろうね。そういうか環境に合わんってことだね。これあのいい勉強になりました。よくわかりました。あの数字の勉強じゃないけど、結構細かいとこだ、あれだろうね。数字とか見てった方がいいだろうね。どれぐらいかっていうのね。要はあれだもんね、トータルとして2人で打てる可能性が低いんだったら、もうメルクのこと言ってますけど、やめた方がいいんじゃねえってことですね。あのかぶせに行く、要はあんたあれだろ、書店のなんか硬いやつとか打ち倒したりとか、そういうことなんだろう。多分そういう自己満をやろうとしてるんだろう。だろうね、そっちでも多分いいんだろうね。だからもうそういう存在なんだっていうことを認めて進んだ方がいいならね、あのアテナのあのメルクが出てこんかったの不確定さっていうの、まあ、あとはこれあれだな、環境とかその部屋割りとかによって違うでしょうね。最初の方のさ、ヒルコじゃないけどメルコを使わんのきゃいいっていうの、そしてアテナで打てんっていう、そういう環境、まあそれは環境変化だね。まあね、臨機応変に環境に合わせてアメーバのようにやっていきましょうってことね。あとそのスキルの残数とかね、あなたはそうやって勉強してきなさいって、全然頭に、ね、入ってないんでね、修行の旅に出なさいってことで、はいっていうこと、分かりましたってことで、そんな感じで終わり、逃げてくぜ、シュー。